カレーです。母ちゃんが作ったカレーをゴミ車の音です。母ちゃんはこの音でぐるぐる回ってます。意味がわかる。何だよ、俺の。うざい。あれさ、なんであの音になるの？なんかカンガルーみたいに。あれ間違ってるよね。病院決めてからもうそれ以下持って帰ったらその時間過ぎれば。前はあれちょっと待ってって持って帰ったじゃん。前はわからないで呼びとか。今決めたいのに走ってでも逃げてくださいってさ。ほら逃げてるだろ。鳴らす意味があるのか。昔あの音がずっと走ってきよったよ。今走って逃げられてるから鳴らしながらな。ちょっとでも何か間違ったんだ。すごいって。うまいかね。母ちゃんの手作りだから。今日休みなのに大きいのばっかりってじゃん。大きいのがね。大きいの聞こえてないんだよ。家族連れもみんな大きいの。分け合うんだろうね、あれね。家で。小さいのは向こうで買ってんじゃない？おにぎりとか。ねえ。で、大きいの売ってる買って。ありがたいことだ。小さいのはみんな向こうで買ってくれて。じゃがいもが美味しい。ポテトのじゃがいも生うまいね。カレーは生の野菜が限ります。お疲れ様でした。